だね。めっちゃ綺麗に飛ぶねこれ。なんていい機体なんだ。超ド安定。ギターほばっすね。完璧。だってすごい綺麗にトラッキングがあったもん。ある程度多分鉄が多いから取れるんだと思います。まあいいかな。いい感じですね。全然回らないや。じゃあ山本さん写真を。はいはい、いいっすよ。はい、オッケー、オッケー、よし。じゃあ一旦下ろしてちょっとアイドルの調整入れます。はーい。信じないぐらいいい感じですね。いやもうちょっとカーブ立てた方がいいかな。ロープのカーブ。あ、今アイドルアップか。アイドルアップ。いや、スケールに乗せるからあんまりブーム回すのもなと思って、うん、エアウルフならこんなもんで十分でしょう。まったりと飛んでくれた方がね。これぐらいならコントロール良さそうじゃないですか。ちょっとなんか僕撮るの慣れてないんで、なんか若干なんか真ん中に全て収まってないですけど。あ、いいですよ。大丈夫ですか。ちゃんと画面内には収まってるはずです。山本さんちょっと待ってね。大丈夫ですか。いや、もう終わるから。あ、いいですよ。置いただけです。5分ぐらいしか飛ばないですからね。入ってるじゃん、タイマー入ってます。ここが突き上がっとるもんね。はい、はい、じゃあ戻します。いい感じ、とってもいい感じ。オッケー、調整完了です。